一本の藁。楠山正雄。一。昔大和の国に貧乏な若者がありました。一人ぼっちで、二親も妻も子供もない上に使ってくれる主人もまだありませんでした。若者はだんだん心細くなったものですから、これは観音様にお願いをするほかはないと思って、長谷寺という大きなお寺のお堂におこもりをしました。こうしておりましては、このままあなたのお前で勝家死にに死んでしまうかもしれません。あなたのお力でどうにかなるものでしたら、どうぞ夢ででもお教えくださいまし。その夢を見ないうちは死ぬまでここにこうしておこもりをしておりますから。こう言ってその男は観音様の前に突っ伏しました。それなり、幾日たっても動こうとはしませんでした。すると、お寺の坊さんがそれを見て、あの若者は毎日突っ伏したきり、物も食べずにいる様子だが、あのまま置いて勝家死にに死なれでもしたら、お寺の汚れになる。と、ぶつぶつ口小言を言いながら、そばへ寄ってきて、お前は誰に使われているものだ？一体、どこで物を食べるのか？と聞きました。若者はとろんとした目を少し開けて、どうしまして、私のような運の悪いものは使ってくれる人もありません。ご覧の通り、もう幾日も何も食べません。せめて観音様におすがり申して生きるとも死ぬとも、この体をどうにでもしていただこうと思うのです。と言いました。坊さんたちはそこで相談して、困ったものだなあ。売っちゃっておくわけにもいかない。仮にも観音様にお願い申しているというのだから、せめて食べ物だけはやることにしよう。と言って、みんなで代わる代わる食べ物を持って行ってやりました。若者はそれをもらって食べながら、とうとう三七二十一日の間、同じところに突っ伏したまま、一生懸命、お祈りをしていました。いよいよ21日のおこもりを済ませた明け方に、若者はうとうとしながら夢を見ました。それは観音様の祀られているおとばりの中から一人のおじいさんが出てきて、お前がこの世で運の悪いのは、みんな前の世で悪いことをした報いなのだ。それを思わないで観音様に愚痴を言うのは間違っている。けれども観音様はかわいそうにおぼしめして少しのことならしてやろうとおっしゃるのだ。それでとにかく早くここを出て行くがいい。ここを出たら一番先に手に触ったものを拾って、それはどんなにつまらないものでも大事に持っているのだ。そうすると今に運が開けてくる。さあそれでは早く出ていくがいい。と追い立てるように言われたと思うとふと目を覚ましました。若者はのそのそ起き上がっていつもの通り坊さんのところへ行って食べ物をもらって食べるとすぐにお寺を出て行きました。すると、お寺の大門をまたぐ拍子に、若者はひょいっとけつまずいて前へのめりました。そして転んだはずみに、見ると、道の上に落ちていた一本の藁を思わず手につかんでいました。若者は、なんだ藁か。と言って、つい捨てようとしましたが、さっきの夢に、手に触ってたものは何でも大事に持っておれと言われたことを思い出して、これも観音様のお授け物かもしれないと思って、手の中でおもちゃにしながら持っていきました。2. しばらく行くと、どこからかアブが一匹飛んできて、ぶんぶんうるさく
顔の周りを飛び回りました。若者はそばにある木の枝を折って、払いのけ払いのけして歩いていましたが、アブはやはりどこまでもブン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 うるさくつきまとってきました。若者は我慢ができなくなって、とうとうアブを捕まえて、さっきの藁でお腹を縛って木の枝の先へくくりつけて持っていきました。アブはもう逃げることができなくなって、羽ばかり相変わらずブンブンやっていました。すると向こうから身分のあるらしい様子をした女の人が牛車に乗って長谷寺へお参りにやってきました。その車には小さな男の子が乗っていました。男の子は車のミスを肩に担いで退屈そうにキョロキョロ外の景色を眺めていました。すると若者が木の枝の先にブンブン言うものをつけて持ってくるのを見て欲しくなりました。そこで男の子は、あれをくれよ、あれをくれよ、と馬に乗ってお供についている侍に言いました。侍は若者に向かって、若様がそのブンブン言うものを欲しいとおっしゃるから、気の毒だが差し上げてくれないか？と、頼みました。若者は、これはせっかく仏様からいただいたものですが、そんなに欲しいとおっしゃるなら、おあげ申しましょう。と言って、素直にアブのついた枝を渡しました。車の中の女の人はそれを見て、まあ、それはお気の毒ですね。ではその代わりに、これをあげましょう。喉が渇いたでしょ？おあがり？と言って、あげておくれ。と言って、大きないい匂いのするみかんを三つ、立派な紙に乗せて、お供の侍に渡しました。若者はそれをもらって、おやおや、一本の藁が大きなみかん三つになった。と、喜びながら、それを木の枝に結びつけて、肩に担いでいきました。3. するとまた向こうから一つ女車が来ました。今度は前のよりも一層身分の高い人がお忍びでお参りに来たものと見えて、大勢の侍や召使いの女などがお供についていました。するとそのお供の女の一人がすっかり歩きくたびれて、もう一足も歩けません。ああ、喉が渇く。水が飲みたい。と言いながら、真っ青な顔をして、往来に倒れかかりました。侍たちはびっくりして、どこかに水はないか、と慌てて探し回りましたが、そこらには井戸もなし、流れもありませんでした。そこへ若者がのそのそ通りかかりますと、みんなは、もしもし、お前さん、この近所に水の出るところを知りませんか？と尋ねました。若者は、そうですね。まあこの辺、五町のうちには清水の湧いているところはないでしょうが、一体どうなさったのです？と聞きました。ほら、あの通り歩きくたびれて暑さに当たって水を欲しがって死にそうになっている人があるのです。おやおや、それは、お気の毒ですね。では差し当たりこれでも召し上がってはいかがでしょう。若者はそう言って、みかんを三つとも出してやりました。みんなは大層喜んで、早速みかんを剥いて、病人の女にその汁を吸わせました。すると、女はやっと元気がついて、まあ、私はどうしたというのでしょう。と言いながら、そこらを見回しました。みんなは水がなくって困っていたところへ、往来の男がみかんをくれたので助かったことを話しますと、女は喜んで、もしこの人がいなかったら、私はこの野原の上で死んでしまうところでしたね。と言って、真っ白な上等な布を三反出して、どんなお礼でもしてあげたいところだけれど、
途中でどうすることもできないから、ほんのお印に差し上げます。と言って渡しました。若者はそれをもらって、おやおや、みかん三つが布三反になった。と、ほくほくしながら布を小脇に抱えて、また歩いていきました。4。その明くる日、若者はまた昨日のようにあてもなく歩いていきました。するとお昼近くなって、向こうから大層立派ないい馬に乗った人が、2、3人のお供を連れて、得意らしくポカポカやってきました。若者はその馬を見ると、いやー、いい馬だな。ああいうのが千両馬というのだろう。と、思わず独り言を言いながら、馬を眺めていました。すると馬は、若者の前まで来て、不意にばったり倒れて、そのままそこで死んでしまいました。乗っている主人も、お供の家来たちも真っ青になりました。馬の鞍を外して、水を飲ましたり、撫でさすったり、いろいろにいたわっていましたが、馬はどうしても生き返りませんでした。乗り手はがっかりして泣き出しそうな顔をしながら、近所の百姓馬を借りて、それに乗ってしおしおと帰っていきました。その後から、家来たちが馬の鞍や靴輪を外してついていきました。けれど、いくらいい馬でも、死んだ馬を担いでいくことはできないので、それには下男を一人後に残して、死んだ馬の始末をさせることになりました。さっきからこの様子を見ていた若者は、昨日は1本の藁がみかん3つになり、3つのみかんが布3反になった。今度は3反の布が馬1匹になるかもしれない。と思いながら下男のそばに近づいて、もしもし、その馬はどうしたのです?大層立派ないい馬ではありませんか。と言いました。下男は、ええ、これは大金を出して、はるばる陸奥の国から取り寄せた馬で、これまでもいろんな人が欲しがって、いくらでも金は出すから譲ってくれないかと、ずいぶんうるさく申し込んできたものですが、殿様が惜しがって手放そうともなさらなかったのです。それがひょんなことに死んでしまって元も子もありません。まあ、川でも這いで私がもらって売ろうかと思うのですが、旅の途中ではそれもできないし、そうかといって、このまま往来に捨てておくこともできないので、どうしたものか困っているところです。と言いました。若者は、それはお気の毒ですね。では馬を私が引き受けて、なんとか始末してあげますから、私に譲ってくださいませんか?その代わりにこれをあげましょう。と言って、白い布を1反出しました。下男は死んだ馬が、布1反になれば、とんだ儲け者だと思って、早速、馬と取り替えっこをしました。その上、もしか若者の気が変わって、馬の死骸なんぞと取り替えては損だと考えて、布を取り返しにでも来ると大変だ。と思って、後をも見返らずに、さっさとかけていってしまいました。5。若者は、下男の姿が遠くに見えなくなるまで見送りました。それからそこの清水で手を洗い清めて、長谷寺の観音様の方に向いて手を合わせながら、どうぞ、この馬を元の通りに生かしてくださいまし。と、目をつぶって一生懸命にお祈りをしました。そうすると、死んでいた馬がふと目を開いて、やがてむくむく起き上がろうとしました。若者は大層喜んで、早速馬の体に手をかけて起こしてやりました。それから水を飲ませたり、食べ物をやったりするうちに、すっかり元気がついて、シャンシャン歩き出しました。
若者は近所で布一反の代わりに手綱と靴輪を買って馬につけますと、早速それに乗ってまたずんずん歩いていきました。その晩は宇治の近くで日が暮れました。若者は夕べのようにまた布一反を出して一軒の家に泊めてもらいました。そのあくる朝早くから若者はまた馬に乗ってポカポカ出かけました。もう間もなく京都の町に近い鳥羽というところまで来かかりますと、一軒の家でどこかうち中よそへ旅にでも立つ様子でガヤガヤ騒いでおりました。若者はふと考えました。この馬をうかうか京都まで引っ張って行って、もし知っている者にでも会って盗んできたなぞと疑われでもしたら、とんだ迷惑な目に遭わなければならない。ちょうどこのうちの人たちはよそへ行くところらしいから、きっと馬が入り用だろう。ここらで売っていく方が安心だ。こう思って若者は、もしもし、安くしておきますから、この馬を買ってくださいませんか？と言いました。するとそこのうちの人たちは、なるほどそれはありがたいが、安く売ると言っても差し当たりお金がない。その代わり、他とお米を分けてあげるから、それと取り替えっこなら、馬をもらってもいいと言いました。若者は、私は旅のものですから、たやお米をもらっても困りますが、せっかくおっしゃることですから、取り替えっこをしましょう。と、不精不精に言いました。そうですか。では馬を拝見しよう。どれどれ。と、向こうの男は言いながら、馬に乗ってみて、どうもこれは素晴らしい馬だ。取り替えっこをしても決して惜しくはない。と言って、近くにある稲田を三丁とお米を少しくれました。そして、ついでにこの家もお前さんに預けるから遠慮なく住まってください。私たちは当分遠方へ行って暮らさなければなりません。まあ寿命があってまた帰ってくることがあったらその時返してもらえばいい。また向こうで亡くなってしまったらそのままこの家をお前さんのものにしてください。別に子供もないことだから、後でぐずぐず言うものは誰もないのです。と言って、家まで預けて立っていきました。若者はとんだ拾い物をしたと思って、言われるままにその家に住みました。たった一人の暮らしですから、当分はもらったお米で不自由なく暮らしていきました。そのうちに人を使って田を作らせて、三丁の田の半分を自分の食料に、後の半分を人に貸して、だんだんこの土地に落ち着くようになりました。秋になって借り入れをする頃になると、人に貸した方の田は当たり前の出来でしたが、自分の分に作った方の田は大層よく実りました。それからというものは、風で塵を吹きためるようにどんどんお金がたまって、とうとう大金持ちになりました。家を預けていった人もそのまま幾年たっても帰ってきませんでしたから、家もとうとう自分のものになりました。そのうちに若者はいいお嫁さんをもらって、子供や孫がたくさんできました。そして、にぎやかな面白い一生を送るようになりました。一本のわらが、とうとうこれだけの福運をかき寄せてくれたのです。